やあどうも、ダルと申します。今日もよろしくお願いします。ドラゴンクエスト8、空と海と大地と呪われし姫君、実況プレイ始めていきたいと思います。ではもう一つのエンディングを見て、ドラゴンクエスト8を終了していきたいと思います。でもう一回ラプソンを倒す必要があるんで、じゃあラプソンのところにもう一度行っていきたいと思います。さあ最後の戦いですね。本当のラプソン戦もう一回移す必要あったのかなって思ったんだけど、まあいいでしょう、移しましょう。うんもう一回戦って損はないしね。とりあえずラプソン戦だけこのパートでやっていきたいと思います。すいません、カットしました。結局ねカットさせていただきました。ちょっと長かったんだね、やっぱり。では本体と戦っていきたいと思います。まあ普通に再戦だからね、これは。はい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 、わかりました。無駄話はいらないです、駐屯ね。さあ戦っていきましょう。メタルキングの闇に装備させておきます。まあ前回と同じようにねやっていきたいと思います。ピオリム、ピオリム、 OK、 こんな感じかな。てか先行取れるんだね、ジェシカが。で今回凍結カード使ってくるよな、きっと。まあだからある程度のバフだけかけておくって感じでいきたいと思います。まあ問題ないよ。うわ、それやばい。ジェシカに行ったか。ザメハとかないでしょこれ。まあ仕方ないな。じゃあ兜割りで不思議なタンバリン。クバーハマジックバリアが使えないで、バイキルトも使えないんだら、そっか。じゃあククールがバイキルト覚えとったらなーってめっちゃ思うよな。守備力80じゃまだまだ足りない。あ、ジェシカナイス。凍結カード、ここで。まあスプルトはいいか。そんな体力削られてんな。いや、貯める。賢者の石、フバーハのバフをかけておきましょう。でもな、高校なんだよな多分。高校っていうかヤンガスが動けるのが一番最後だと思うから、まあ賢者の石でもちょっと間に合うかなって思うレベルかな。 OKOK、 ナイスすぎそれ。賢者の石の回復量が結構優秀なんだよね。で地獄スパーク、でもう一回賢者の石、バイキルト、バイキルト、バイキルト、ダルで不思議なタンバリン。なんでさ、いつも君テンション上がるとそんな勝手な行動を取るんだい。621しか食らわんの、弱くね。テンション20しか上がってなかった。うまくいかんもんだね、これ強えのよ。あーやばい、それはジェシカに2発いったら死ぬよ。おう、フル死んじゃった、フル死んじゃった。さあどうする。まあザオラル持ってるダルを、ザオラルをスプルトで上げていきたいんだけど、ハッスルダンスかな。生き返らん、やばいって。
か死んじゃうと思わんもんね。めっちゃ回復する。この攻撃でさ、HP 管理ができないんだよね。見えないから。とりあえず、この二人に回復役に回ってもらう他がないんだよな。守備力下げつつ、パイキルトでやります。とりあえず生き返ってくれないと話が、OK、ナイス。ザモラル2分の1だったかな、確率的に。お、800?強えって。あー、いよいよ凍てつく波動はまだ全然大丈夫。こんな苦戦するもんなんだな。一回じゃあベホマズン打つか。ベホマズン、カブト割り、フバーハ、不審なタンバリンかな。いや、ピオリム先打って解くべきだったかな。先行取れるわけでもないもんな、主人公が。ナイス。これでクールも全開できて、全員も全開できます。さあ、こっからよ。ナイス。うん、2段階下げるのは大きいね。この攻撃マジ HP 管理できないんだって。わかんない。いや、この叩きつけの後にさ、このレンジボールっていうの、マジ強いよな。もう一回ベホマズン。で、カブト割り。フバーハやったから、マジっぽりはいいか。とりあえず、バイキルトでヤンガス。不思議なタンバリン。ヤンガスちょくちょく削っていくほかないな。レンジボールがやっぱ強えんだよな。叩きつけプラスレンジボール食らわせられたらさ、そう、一人250くらい食らっちゃうんだよね。特定されちゃうとね。1、あ、もうマックス下げたんだね。この後の、うん、まあ大丈夫大丈夫。バフかけてます。オッケーオッケー。で、一旦これで余裕ができるから、貯める貯める。バイキルト、ベホマラ打ちますか、一回。で、全回復します。で、テンション、誰だ?主人公を眠らせるのやめてくれって、起きろ。ナイス。でも、テンション下がっちゃったからな。難しいね。いや、ちょっと怖いな。ゼシカにハッスルダンスを一発決めてもらって、不思議なタンバリンかな。いや、もったいなかったな。うわ、俺下手くそすぎる。今せっかく50上がったのに。まあでも HP マックスにしとかんとさ、レンジボールプラス全体攻撃叩きつけるやつが来たらもう本当にかなわないかな。これね、強いんだよな。テンション50。烈風獣神殿を打ちますよ。バイキルトかかってんの?一応ゼシカにもかけとこうか。念のためね。お、ナイス。100上がるな、おっきい。これで凍てつく波動切ったらまずいよねっていう話なんだけど。かっこよ。凍てつく波動だけやめてくれよ、このカードだけは。まあ、瞑想ならいいよ。500くらいだよ。マダンテ。しかも守備力落ちんのかよ。2800。オッケーオッケー。あと半分くらいかな。
で、一旦先にベルマーメン、いや待てよ、ここはジゴスパーク、タメル、ピオリムで、ベホマラーで多分ほぼ全開フル。まあまあいいよいいよ。思ったように動いてくんないけどね。難しい。オッケー。そう、ピオリムかけたのはここで先行取りたかったからなんだよな。よし、これでオッケー。とりあえず裏パートに行けるところで。さあ、このシリーズ化の最後のラスボスでしたね。飛ばしていきます。ここら辺のコメント変わるわけではないからね。ここでみんなで笑ってるシーンめちゃくちゃいいよね。じゃあどこが変わるんだって話なんだけど、まだ先なんだよね。これで、ここでトロデオが姿を戻すと、むっ、これは変わってないやないかーいって、お下りをこの前した気がします。いや、三毛姫もマジで綺麗だよね。三毛姫のお母さん見てみたかったよな。多分 3DS 版であんのかな。いやね、パソコン買ったからさ、それも実況できたらね、いいんだけどさ、まあまだドラクエイレブンからまず先にやらせていただきたいと思いますよ。15分になったら切ろうかな。よっしゃ、じゃあここから裏パートのエンディングに入っていきますよ。結構長かった気がするんだよな。まあでもノーカットでいこうかな。次のパートはラストだしね。これ投げんだよな。これ投げんだよ。でドラッグ、ん？龍神王の8連戦はどうしようかな。生配信と普通に動画で作るのと2回やろうと思ってるんだけど、どうかな。
まあ、多分これからさ見られてくる大きい動画だと思うから、多分ね、トープの正体はおじいちゃんでしたと。で、竜の試練の一個ずつの巨竜を動画化にするから、まあそれはまあまた全然これと関係ないパートにするもんで、再生リストには一緒に入れとこうかな。8本かな、だから竜神王戦は。もう本パートっていうのはこれで終わりになってくるのかな。ちょうど15分だね。